出しました。大津波は家族や友人、かけがえのない多くの尊い命を奪い、そして町も日々の生活までも挨拶の後一瞬にして奪い去りました。黙祷になります。突然命を亡くされた方々の無念、最愛の人を失ったご遺族のご心痛に思いをいたすとき、心の底から悲しみがこみ上げ、胸が引き裂かれる思いの10年間でした。震災の犠牲となられました方々、そして悲しみと苦難に耐えてこられたご遺族皆様に謹んで哀悼の誠を捧げますとともに、被災されたすべての方々に衷心よりお見舞いを申し上げます。尊い犠牲を片時も忘れることはありません。私たちは全国世界中から多くのご支援をいただきました。手を差し伸べていただいた皆様に感謝し、町民皆様と共にふるさとの再生を目指してまいります。娘に御霊の安らかなるご冥福を心よりお祈り申し上げ、追悼の言葉とさせていただきます。感謝の気持ちが湧き出ました。